後ろ攻めから宮城勢がまず上がりました。1番の山田洋平も切り替えて前々踏んでくる。1番の山田洋平が現在は3番手か、2番の山口健也も3番手打ち粘っています。3、4番手並走で外並走から1番の山田洋平ジャンでさらに切りました。山田が切ってこれで宮城勢が3、4番手2番山口健也ジャン5番手から動いてくる。日田雄大後方になっている。短期の9番郡司浩平は後ろから3人目最終周回です。ジャンで切った山田洋平が先頭か、いやかまし切ったか。2番の 山口健也、山口健也がどうやら引き切ったか。後ろ7番の浅井光太がついている。そして新田雄大がまくってくるが3番成田離れました。そして短期9番の郡司浩平をまくってくる。2番の山口健也の先行これをまくり切りました。 SS の2人がまくり切っている。9番の郡司浩平その後ろは5番の新田雄大、あとは7番の浅井の追い込みが直線コースへ向いてくる。まくった9番の郡司浩平、9番郡司、5番の新田の SS、 3着どうか。7番動いてくるか。残りは2周赤番刑事を通過していきますが、まだ各ラインに目立った動きはありません。前受けは8番の長尾健太、縦1列のままジャン前2コーナーカーブを迎えます。どのラインもまだ動いてはいきません。誘導2コーナー外れました。8番長尾健太このまま先行体制ということになりそうです。地元勢続いては皿谷豊と1番の浅井光太、4番手に2番の姿和道、縦1列のまま3番の吉田由紀も動きません。渡辺勝弘後方8番手最終周回で番手の7番の皿谷豊は早くも車間を切っています。1コーナーから2コーナーカーブは縦1列のままです。2コーナー回っていきまして皿谷豊は後ろの動きを確認していますが、後方からのまくりはありません。バックから3コーナーカーブへと向かっていきまして、バック番手からまくっていきました。7番の皿谷豊、1番の浅井光太がそのマーク、乗ってくる宮城勢、2番の姿和道、5番の竹内、直線コースへ向いてくる。番手から1番の浅井光太、浅井光太追い込んでのゴールです。初めから4番の野口博士、野口博士が赤番のホーム1コーナーカーブを抑えました。野口が抑えて3番の郡司浩平に8番の青森信也、ラインの3人で切りまして7番の山田洋平は4番手になった。6番の大石坂春は後方7番手でジャンを迎えています。1周半切って赤番過ぎに抑えました4番野口博士、マーク3番の郡司浩平に8番青森信也、4番手には7番の山田洋平です。マーク2番中村清に5番柳爪正弘の九州勢、縦1本で後方7番手には6番の大石高春、徳島勢その後ろで1コーナーから2コーナー大きく車間切っています。3番の郡司浩平、郡司が車間切ってバックラインはどうやら縦1列で通過していく。7番手から6番の大石高春がようやくまくり上げていきますが、車は今1車進んだだけ。4番手からは足をためて7番の山田洋平牽制する。3番の郡司直線コースへ見てくる。番手から郡司しかし飲み込んだか。7番の山田洋平捉え切ってのゴールです。後方から上がりまして残りは2周赤番刑事を通過です。1コーナーカーブで抑えて5番の岩谷拓磨、4番の山田亮がさらに上がっていこうかというところか。現在は中段の外目、1番新田雄大のが内側です。残りは1周半、山田亮と新田雄大4番手で並走です。山田亮の仕掛けジャン杉もう一度踏み込んでいきます。先頭は5番の岩田に内をついてくる1番新田雄大、新田が内を抜けていきました。ジャンの4コーナー内を抜けて1番新田雄大ですが、後ろ9番成田和也は絡まれている。5番の岩谷拓磨両者が絡んで1コーナーから2コーナーカーブですが、2番手の位置はどうでしょうか。9番の成田和也が内、外には5番の岩谷、並走真後ろは3番の岩津ですが、2番手はどうやら9番成田和也ですが少し車間は開いている。後ろからはどうか、3番の岩津祐介、あるいは7番の木栗康義、さらには8番の坂本修一、直線コースへ向いてくる。先頭は1番の新田雄大、新田先頭追い込んでくる。3番の岩津が差し切ってのゴールです。あとは浅井は下げて2番の郡司浩平、まだ誘導員残っています。誘導の後ろ2番の郡司浩平に変わりました。今度は9番の山田洋平が切りに行きます。さらに7番の姿和道、姿の先行でしょうか。切った山田洋平、ジャンから7番の姿和道が先行体制か。浅井光太は前々踏んでいきますが、浅井は6番手アウトコースです。3番手9番の山田洋平です。主導権は東北勢、7番の姿和道ジャンから飛ばしていきまして、浅井光太は後方の8番手最終周回です。先行7番の姿和道にマーク、3番新田雄大は後ろを見ています。3番手少し離れまして9番山田洋平、5番手からは2番の郡司のまくり、郡司まくっていきましたが反応できるか。新田雄大その目を越えたか。2番の郡司浩平まくりきる。追走5番の岩津祐介、6番の坂本修一、地元勢はその後ろ直線コースへ向いてくる。まくりきった2番の郡司浩平、2番の郡司浩平がそのまま振り切っての V ゴール。
Oh, my God.